いろいろ出てましたよね。亀松さん、ちょっとこの中で特にこれは最初に取り上げたいってありますか？まあ、やっぱりその前に、一応このセッションが、サーバーレスというか、そういうくくりなんで、それに沿ったそうですね。アップデートというか、関連しそうなのをちょっとピックアップしたいなとは思いますけど、お願いします。なんかね、アームの開発マシーンとかを面白いんですけど、ちょっと置いといて。そうですね。そっちは。絶対 ARM の開発マシンはね、今年後半とか言いつつ来年になると思うんで、当分触れなくていいと思います。はい。前騙されたんです。去年のビルドの発表が、ね、年末ぐらいだったから、まあ、それぐらいなんで置いといて。で、一応ね、自分のブログの作り的に上の方がパーズだったり、ファンクションズだったり、で、インフラ寄りになって、コグニティブとかになってみたいな作りになってるから、ファンクションズの話からしていきますか、アップサービスとか。サービス、ファンクションいきましょうか。アップサービスからいきますか。はい。まあ、gRPC。そうですね。gRPC のアナウンスがされましたね。これまだプライベートプレビューなんで申し込まないと使えないですけど。あ、そうなんですね。プライベートプレビューなんですね。しかもこっそりプライベートプレビューになったみたいです。申し込み先書いてなかった気がするんですけどね。そうなの？なんか予告編になってた。そうですね。まあでも、今後、gRPC サポートがちゃんとされるようになるっていう感じですね。で、まあ、詳細がセッションで多分教えてくれると思うんですけど。なるほど、なるほど。セッションがあるんですね。はい。あとは、これgRPC サポートよりも、これですか？ヤープとケストレルに変わるっていうのが激アツかなと思ってる。これちょっとしばらく解説してもらっていいですか？ヤープとケストレルって聞いてる人、ちょっと何のことってなる人もいるけど。今、アップサービスで使われているリバースプロキシって大体ARR、IIS ベースの、もう最近更新されてないやつがずっと使われているのが、なんか結構そこがパフォーマンスとかのボトルネックに、とか HTTP2 のボトルネックになってたのが、今回新しく .NET6 で書き直された YARP とケストレルでパフォーマンス向上も期待できて、HTTP3 とかのサポート、TLS1.3 のサポートとかも全部期待できそうっていう、もう本当これはかなり激アツなアップデートだと思ってる。なるほど。これ対応になると、プラットフォーム依存がだいぶ減りますからね。そうですね。なんか、Linux でフロントエンドだけ Windows だったのが全部 Linux になるんじゃないかなと思ってる。可能性はありそうですけど。Linux のアップサービスでもフロント、今まで Windows だったのが Linux そうです。下手したら Windows は Windows コンテナとして生き残るぐらいになる可能性はありますね。まあ、それはそれで全然ありです。はい。まあ、そんなアップデートがあって、あとは、まあ、ランディングゾーンって、これ、細かいですね。入り口のサイトとかドキュメントだったりとか、そういう話だったりとかするんで、置いといて。あとは、そうですね、マイグレートツールとか、アップサービスは、その既存の環境からの移行の話が多かったですね。なるほど、なるほど。で、ファンクションズが結構面白くて、カフカトリガー？そうですね、アパッチカフカのトリガーがサポートされたっていうので、まあ、GA って一般提供開始なんですけど、まあ、これでカフカのトピックに流れてるデータをファンクションズで受け取って処理してとか、あとカフカのトピックに出力する、書き込むっていうのができるようになるので、データの処理とかをこうファンクションズでやって、で、後ろとか入り口はアパッチカフカみたいなオープンソースのいろんなすでに使われてるようなプロダクトで使えるっていう感じですかね。なるほど。まあ、イベントハブと同じような位置づけですよね、役割としてはカフカなんで。そうですね。パイプラインというかメッセージングのところで。ですよね。はい。あと、大きいのは、デュラブルファンクションズで Isolated.NET ワーカープロセスがサポートしたりとか、あと、ダイナミックコンカレンシーは、まあ、ちょっとパフォーマンス気にする人はちょっと気になるところかなっていう感じですね。はいはいはい。あとは、この、.NET フレームワーク 4.8 で Isolated ワーカープロセスが使えるようになったので、まあ、移行先として、今まで .NET フレームワークをそのまま使う人は、ファンクションと V1 ぐらいしか選択肢なかったんですけど、
V4 のアイソレーティッドだったらうんうんサポートされるようになったので、新しい仕組みの中で.NETフレームワークを、まあ、移行した方がいいとは思うんですけど、うん使えるようになったって感じですね。基本はもう V4 にどんどん移行していった方がいいんですよね。そうですね、サポートの都合もあるし、はい。そうですよはい。っていう感じです。で AKS はどう Kubernetes しますは細かいのが多かったんですよね。細かいのが多いから、使ってる人は欲しい機能が多かったと思うんですけど、でしょうね。なんか全体的にアップデートしましたみたいな表現はしてましたよね。AKS そうですね。エクステンションとか、はいクラウドコンテナなんたらインターフェースみたいなのが拡充されてるので、より使いやすくなったんじゃないかなって感じです。AKS と Kubernetes 絡みで言うと、やっぱ今回大きかったのは、このコンテナアップスの GA ですよね。そうですね。これがビッグニュースだったなとは思っていて、コンテナアップスが、はいGA したということで、まあ、安心して使っていただけるような感じになったみたいなこれは、やつですね。はい。で、まあ、このタイミングで東日本にも来たので、そうなんですよね。それが本当に嬉しいですね。国内リージョンでも使えますね。これやっぱ今回柴山が、 DA ね、異常に早かった感じしますよね。頑張ったんじゃないですか。これプレビューいつでしたっけ？半年前でしたよね。ぐらいでした。去年のイグナイトとかじゃないですか。イグナイトイグナイトあたりかな。はい11月とかだった気がするんで、それで、このペースは早いですよね。昨日これで足りてるのかなって若干不安になると結構感じるんですけど、まあまあ、使い出してからみんないろいろ要望を上げればというスタンスじゃないですかね。なんか柴山も一つ機能貢献したって聞いてるんですけど、どの辺の機能でしたっけ？なんかカスタムドメインで今これが、うんマネージド証明書使えないんで、ああ、レッツエンクリプト使えるようにしたってやつですかね。まあそうですね。そのあたり、なんか Azure アップの偉い人からちょっとメールが来て、まあ対応するかみたいな感じで。うんお仕事一緒に作ってましたもんね。まるで中の人かのように一緒に作ってましたね。ジェフさんと。そうですね、そこに関しては。はい。それもあって、日本リージョンはこれ外せないだろう、柴山もいるしっていうので入れてくれたんじゃないかなと個人的には思ってるんですけど。いや、来なかったら言おうと思いました。はい。なんで皆さんちょっと柴山に拝みましょう、ここは。はい。ありがとうございました。日本リージョン、ありがとうございます。拍手で。これリ皆さんもうージョンの拡張、ブログに書いてないの、ちょっとね、書いてほしかったですよね。リージョンのアナウンスってするサービスとしないサービスがあるんでいや、なんかこのタイミングぐらいだったら GA だからリージョン増やしたよぐらいな。まあまあいいんじゃないですか。はい。あとなんか、はい、どこにも出てなかったんですけど、なんかコンテナアップス、ゾーン上長対応してるっぽいですよね。それ前からだったのかな？前からじゃなかったと思うんですけど。前からじゃない？前からでしたっけ？書いてないですね。あんまり意識せずに最近はもう AZ 対応しないと新規サービスしないみたいなポリシーだったと思うんで、だから大丈夫だと思うんですけどね。逆に AZ 対応してないリージョンには来ないんですよね。まあ、西には来なさそうですよね。多分、西は先に AZ ちゃんとしないとって感じです。アップサービスの AZ 対応って、インスタンス3つ上げないといけないんで、まあまあコストかかるんですけど、コンテナアップスの場合どうなのかなぐらいな感じで、ちょっとどっかで試して、東日本で試してみようかなみたいな気持ちが。そうですね。そのうち柴山雑記に記事が追加されるんでしょうね、これは。まあ、あるいは無事雑記に追加されるんで、まあ、アップデートが多いので、先に進んで、ちょっとコンテナアップスの件は、後でもしかしたらもう一回触れるかもしれないですけども。VM とかはコンフィデンシャル系ですね。機密コンピューティングとか。はい。で、コスモスが、ちょっと詳細があれなんですけど、バーストキャパシティが来たりとか、瞬間的に RU 使い切ったとしても、他から融通して、なんとか処理してくれるみたいなのと、神機能です、これは。あと、サーバレスケーパビリティの容量が 1TB に上がったので使いやすくなりました。これ50ギガから1テラってすごいなって20倍じゃないですか。最初からそれぐらいでもよかったと思うんです。確かに。はい。で、あとは、はい。このバーストキャパシティ、なんか仕様結構確認したんですけど、かなり面白いなって。これ、ただ、なんか、結構、なんていうの変わるかもしれませんっていう注意書きが多かったので、まだまだやばい
制限だと思います。うん。どうなるかちょっと分かんないですね。いや、でもなんかこういうふうに瞬間的にVM の B シリーズ的な、うん。そうそうそうコスモスの同じですよやっぱプロビジョンドスループットって、なんかアイドルの時オートスケールでもちょっと追従難しいみたいな。そうですよね。なんかだから、バーストはやっぱり求められてる感じですよね。なんか若そうなんですよね干この物理パーティション 3000RU 未満っていう制限だけが分かりにくそうだなっていう。はいはいはい。ちょっとその辺がだいぶ、なんていうの、精通してないと把握しそうですにくい。ね。なんか今回のコ物理スモスのアップデートってね、全体的に物理パーティションが関係するものが多くて、そうですね。このあたりの仕様分かってうんないとね、難しそうっていう。次のアップデートのとこでも書いてる、パーティションの、あ、細分ゆですね。で、はい、スループット再これですよ分ね配とか、あと、マージ機能とか、あと、階層パーティションキーがはい。このタイミングで来てますされね。ましたね。階層って複数のパーティション指定するやつでしたっけ？確かそんな感じのやつです。複数のプロパティをパーティションキーとして使えるやつです。で、あとは、MongoDB の API で RBAC と、継続的バックアップとポイントインタイムリストが来たりとかですね。で、SQL サーバーは、 SQL が SQL 大きかサーバーったですね今回2022ねがプレビューで出たので、マジでねそれ関連でいろいろアップデートが来てますね。これ出たってことは SQLDB も変わまあ、ってくる内部的なエンジンはだいぶ上がってるはずです。うんそれに合わせて、合わ JSON せて拡張だったりとか、はいはいですもんねいろいろ来てますね。楽しみですね。ラジャーが GA とかは、まあちょっとあんまり使われてるかどうかわかんないけど、難しいんでうん置いておきます。ラジアとかに関しては SE の雑記っていうブログで詳そうですね細が書かれると思うんこので、辺に関しては、はい SE の雑記に任せましょはい。で、サクサク進みますけど、MySQL、データベースフォー MySQL はビジネスクリティカルが GA したので、安心して使っていただけるのと、フレキシブルサーバーですね。う。フレキシブルサーバデータファクトリーとかは ASP 対応、SAP 対応とかなんでちょっと置いといて、で、ストリームアナリティクスとかメッセージング周りが今回多くて、ストリームアナリティクスはね、最大、ストリームユニットが3倍じゃないけど、かな396りストリームユニットで上がったっていうのと、あと、開発する人に嬉しいのは、クエリ書かなくても、バインディングというか、入出力の編集ができるようなエディターだったりが、いろいろ来てるので、これでだいぶとっかかりやすくなったんじゃないですかね。うん正直、あそこ SQL で書く必要ないよなと思いながら、わかりにくかった。大体全部セレクトしてインサートとかしかしなかったみたいな。そうそうそう。はい。で、イベントハブがね、アプリケーショングループっていうのが来たので、認証とかのコンテキストに応じて、メッセージ処理の優先度を変えたり、ブロックしたりとか、ポリシーで制御を変えるとか、っていうことができるようになったりしてますね。RBAC とかそういうのとは全く別の概念ってこと？まあ、RBAC とかでも関係しますけど、まあ、コンシューマーとか投げる方の ID とか SAS のキーとかの話なんで、なるほど。要はどのアプリケーションでどういうポリシーにするかっていうのをちゃんと定義できる。同じメッセージを処理するにしても、このアプリケーション今ちょっとあれだから落とすとかさ、そういうことができる感じですね。なるほど。ちょっとログ系のやつとかは落としたりとか、優先度落としたりとか、そうですね。リアルタイム系の必要な処理は優先度最大でとか、そういうのは確かに面そ白い。れめちゃくちゃやりたいですね。すぐ使いたい。で、あとはアパッチパーケットっていう形式をサポートする。これキャプチャーできるんだ。はい。いいですね。で、ちょっとね、時間があれなんで、あはい、とちょっと細かいの置いといて、目立つやつだけいきましょう。 API マネジメントはグラフ QL 化するサポートが来たりとかですね。これコンサンプションで使えないの痛いですね。そうですね。ちょっと占有系でないとダメっていう感じです。で、コミュニケーションサービスもちょっと気にはなるんですけどね。Teams とかと合わせて、はい、アップデートされて、メール送信 API はね、結構、マイクロソフト365とか契約している人は、それを使えるので。契約しなきゃダメなんですね、これね。そういうことなんです、そっちのカスタムドメインとかも使える。なくても使えるなるほど。ちょっとこれ、センドグリッド代替サービスとか、そういう概念ではないってことですか？似たような感じだけど、まあ、センドグリッドと違って、会議開催通知を送ったりとか、そういうこともサポートしてるって感じかな。なるほど。結構、まあ、だから、企業内に向けて使ったりとか、使いやすいと思います。なんかたまにO365でアカウント作って、そこからプログラムで送信みたいな
してるところあるかもしれないですけど、そういうのをこういうのに置き換えると、 API 一楽発でいけるっていういいか感じですね。もしれないですね。大体パスワード管理とかで OK で困るってやつ。す。はい。ちょっとじゃあこれ以降はもうAI とかになっちゃうんで、ちょっと別のセッションでとか、あと2時半からの、そうですね井上さんとかのセッションで多分いろいろまたやると思うんで、そっちに任そうですねせてやりましょう。。はい。井上さんのセッションはクラウドネイティブらしいんで、もう何でも質問していいってことだと思う。はい、そっちで皆さん、あ公式なんで。と、そうだな、下の方であったのは、スプリングアップスぐらいと、スプリングアップスエンジン X 4 Azure ああ、なんかありましたね。が来たりですかね。これね。まあ、あとは他にも面白いのはあるけど、サーバーレスのくくりで言うと、ちょっと優先度置いとこうかなっていう感じです。はい。サービスコネクターがなんかひっそり GA したという。そうですね。サービスコネクタ、これ、関係あるでしょ。DB とかストレージを簡単につなぐことができる機能なんですけど、分かりにくいですよね。前 PM と話したときに、これファンクションから簡単に使えるようにしてくれみたいなこと言ったら、チームで取り組んでるって言われたんで、GA になってちょっと改善されてるかなとは期待してるんですけど、さちょっとれてるんじゃないまだ確認できてないです。対象サービスが増えた。行きですね。そうですね。なんかもう PM にインタビューさせてくれ、動画チャットさせてくれって言われて、英語できないから断ったっていう、そういう経緯のあるものなんですけど。でも結構これは、マネージドアイデンティティの設定とか、接続文字列とか、そのあたりって結構めんどくさいんで、そうですよね。ポータルからやる分には、明らかにファンクションとの組み合わせがめちゃくちゃいいと思います。吉田にしてくれるから楽ですね。吉田にしてくれて、このサービスコネクター名指定すると、ファンクションから使えるようにしてくれとは言ったんですけど、なってるかどうかはちょっと検証してなってるかどうかは要確認ですね。で、まあちょっとサーバーレスの話に一回戻りますか。サーバーレスの、最近のサーバーレスをちょっとできることを一般化してちょっとまとめてるんですけど、これだけじゃないですけど、もちろんよく実際実践でも使ってるようなパターンをかき集めてきて、これの説明はここではしないんですけども、今日結構関連するところがアップデートしたなと思ってまして、ちょっと柴谷に聞きたいんですけど、大きかった入り口の部分とかですよね。そうですね、入り口、イベントハブのさっきの優先度つけれるっていうのはすごい面白いなと思いました。なるほどね、ここね。なんかもう、やっぱり、なんかイベントハブ入れると全部一緒くたに扱われちゃうのが、ちゃんとその内部でも優先度ってあるよねっていう。多分これまでだとイベントハブ4つぐらい用意して、それぞれにこう優先度変えて送るみたいな、結構だるいパターンになってたのが変えれそう。あとはね、コンシューマーグループ分けて、アプリを分けてるときとかね、このアプリを今落としたいとかっていうのが簡単にできたりとか。あとは、カフカがサポートされたから、ここにカフカ裏のも置けるってことデータを処理する、ストアして処理する部分をもっとシンプルにできるようになったりとか。面白そうです。シナプスリンク周りもね、良くなってるんで。そうですね。このコスモスのところはさっきのね、やっぱりパーティション周りの改善もあるんで、その辺でチューニングもできるし、バーストにも対応できるようになるんで、そこは適用できそうですし、コンテナアップスはどの辺に、使えそうですか？ファンクションの部分全部置き換え可能ですよね。全部置き換え可能。そうですね。ファンクションズでちょっと増えてな、特にコンサンプションだと増えてな、長時間実行する系のワークロードとかをコンテナアップスとかに置き換えたりとかはしやすいので。じゃあ、この辺のなんか画像の複雑な処理、並列処理で画像をなんか処理したりするところとかも合ってるかもしれないですよね、もしかしたら。そうですね。一回起動して長時間するとかは、ファンクションズみたいなで、なんていうんですか、起動のオーバーヘッドを減らした方がいいみたいなところだと、コンテナアップス立ち上げっぱなしとかは便利かなっていう感じですね。そうですね。スケールto ゼロがあるんで、そういうところのメリットを生かせますもんね。今回、フロントエンド周りはね、パワーページとか出たけど、そうですね、ファンクションズはそっちの方面で言うとあんまりなかったので。そうですね。スタティックウェブアップス自体は1周年迎えただけで、特になかったので、でも CLA が GA しましたけど、GA したとかですね。あれはめちゃくちゃいいですよ。詳しくはブログを見てください。あとは、この辺はそんなに、フロント周りはそんなに変わってなかったので、やっぱりコンテナアップスをどう活用していけるかっていうところは、僕はこういった今後アーキテクチャを変えていくときに一番気になるなと思っているので、そのあたりをちょっと
今後、そうですねいろいろ検証していったり、適用していきたいなと思いますね。サティアがキーノートで最初にはいと最後に言ってたんですけど、その自分たちが何ができるかっていうより、こう世界が何を求めてるか、それをどう作っていくかっていうのを、なんていうんですか、に重きを置いた方がいいみたいな話がしてたので、なるほど。まあそういう意味だと、今までファンクションズだからこういうことしかできなかったみたいなのじゃなくて、いろんな選択肢がある中で求められてるものが作れるようになってきてるみたいなところが一番大きな意識の違いみたいなところがあるかなっていう。だ今までやっぱりサーバレス、はい。なんかファンクションズにこだわらなくてもね、できるところはできるものに任せればいいんで。そう思います。なんかサーバレスだからファンクションみたいなイメージを持ってたんだけれども、やっぱりそうではなくて、いろんな選択肢があって、で基本的に昔だったらやっぱりサーバレスというとできること限られてるよねっていうイメージあったと思うんですけども、今回やっぱコンテナアップしてたことで、基本的にはその限界はあまりないのかなっていう感じがしましたね。もう選択肢がいっぱいある状況なので、はい適切なものを使ってうん足らないところは自分たちで補って、ってことができますね。はい、作らないといけないのはこうシステムだったりソリューションなので、何かを解決するために使えるものは使おうみたいな。まあ、今回やっぱりコンテナアップス GA で、個人的には AKS の出番をやっぱりほぼなくなったなっていう。そうですね、どっかで言ってたと思うんですけど、プラットフォームを作りたい人には向いてると思うんですけど、それなんか僕も、なんかツイッターとかで見たかもしれないです。プラットフォームを作りたい。キーノートで言ってた気がするんだけど、本当ですか？ビルドですか？ビルドで、サティアが言ってるのかちょっとあやふやですけど。プラットフォームを作るためのプラットフォームが Kubernetes みたいな。でもそれはもう前からなんか感じてはいたのが。まあ、特にコンテナ系だったら Kubernetes で、それ以下というとあれですけど、サービスファブリックとかもね、普通に使う分には使いづらいんですけど、プラットフォームとしては、はい。まあ、サービスファブリックはマイクロソフト社内専用でいいと思う。クラウド作るためのプラットフォーム的なところがあるんで。あと VMSS とかですね。はい。まあ、そういう意味では、Kubernetes、サービスファブリックが、もうなんか直接触ることはまああんまりなくて、そこはお任せで。まあ、こうなってくると、どういうのが使えるかっていうのを知識として知っとかないといけないですけど、今回のアップデートでデプロイメントエンバイラメントっていうのが出て、そういうところのテンプレートを展開しやすくなってるので。あれはめっちゃ面白そうですよね。そうですね。でも絶対ARMテンプレートで書かざるを得ないんですよね、きっと。いや、裏で勝手にやってくれるはずです。環境を選んだらそれを含めてデプロイしてくれるみたいな感じ。カスタムの環境を用意するとかじゃないんですか？カスタムしようと思うとそうなってくるとは思うんだけど。でもなんかてっきり検証環境とか丸々一式とか全部ドーンとデプロイして、そこで7日後自動で削除とかできるのかと思ってた。それはできる。そういう感じの使い方はできるはず。あんまり情報がないんですよね。なんか自動的に消えるみたいな設定もできるっていうのは結構熱いな。スケジュールできるみたいな。なんかデベロップメントエンバイラメントで検索したデブオプスエンバイラメントが引っかかったりとか、若干やっぱり検索性に難があるんですけど。でもなんか正直、そういう、これまでもあったじゃないですか。デブスペースとかでしたっけ？なんか開発環境用の何々みたいになって、若干なんか MS がなんか無償で用意されてるインスタンス不安だったんですけど、今回なんか多分自分で管理する系ですよね。多分リソースとかのコストこっちが払うみたいな。それはそうですね。だからなんか割と良さそうかなっていう。多分これまでも絶対ああいう環境って CI とかで普通にやってるところ多かったと思うんですけど、ブランチデプロイ環境みたいな、スタティックウェブアップするみたいな。今までと違うのは、その個別のリソースをあんまり気にしなくてもいいっていうところが大きいかな。でもデプロイとかしないといけないですよね。デプロイはするけど、そのデプロイメントエンバイラメントをデプロイするみたいな単位で収まってるはずなんですよ。ちゃんと見てないからあれですけど。そのアプリケーションのデプロイとかどうつながるんだろうみたいな。構成で勝手にじゃないけど、最初にやるっていう感じかな。やってくれるのかな。いや、なんかそこはまた詳細を皆さん見てもらいましょう。多分それ
ジャックさん話すんじゃないかな、多分いいんじゃないか何でも着勝手に言って。振っジャックときます。ジャックさんが話しますよね。あの人デブ系の人なんで、はい後で言っとクきますラウドネイティブの担当です。そうそうそう。でも全部、ちょっとあと2分ぐぐらいになったんで、ちょっと質問ざーっと見たんですけど、アップデートの URL が欲しいとか、それはぶちさっきは貼ってきました。あと、コンテナアップスの料金、なんか青天井なんですかみたいな質問あるんですけど、そうでしたっけ？重量課金ですけど、分か秒単位とかなんで、750時間で計算したら一応、大体の上限は分かるんですけどね。コンテナのスケーリングって上限決めれるんで。決められますもんね。だからそこの決めれるんで。スケーリングの上限が、まあ、青天井ではないですよね。マックスで10まで指定してたら、それのマックスで750で、実際にはそこのアイドル分は半分でしたっけ？アイドルは割引になるんですよね、確か。まあ、という質問が来てたんで、ちょっとアイドルはそうですねなってるでしょうか。はい。で、半もう分以下残りかな。多分1 10分分の1なんか切ってるので、安かったんですよね。締めに入りたいと思うんですが、皆さん、大体これでアップデートと、サーバレスの傾向っていうのはなんとなく把握できたんじゃないかなと思うので、詳細はですね、ブチザッキー、それから、はい、これから多分気になるところの検証は、柴山とかやってくれると思うので、皆さん、柴山ザッキとかを見て、追っかけてみてください。ということで、本日は以上になります。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。